いや快適すぎるわ。何これ、想像以上に快適だ。火のさ時間がさ、おっしゃおっしゃ、キャンプの焚き火台でサイズじゃねえんだよ。おっしゃおっしゃ、めちゃめちゃ火でげえと思ったら、これはまずい。一旦焚き火に切り替えないとこれはまずい。ガンガン下の向かってやばい、これはやばい、これはやばい。ちょっと飯食いたい。直置き。こういいよ。こう行くしかないよ、もう。こう行くしかないでしょ。あぶね。いい音。見えねえし。火力やべ。やばい。調理器具積み込まれてるよ。